世界のこと聞きたいで知りたいで水辺の公園でみんなが息を澄ませてワクワクするねネオンビームはいはいさあ皆さん教えてあげますみんなで気になっていること今も出ていること全部教えてあげます皆さんが幸福なのは気分なんで幸せですか気分ですよ果たしてますか我々幸福安心委員会は皆さんの幸せ願いずっと支えます幸福なのは気分なんです幸福なのは気分なんです幸福なのは気分なんです幸せですか幸福ですよ幸福なのは気分なんです幸福なのは気分なんです幸福なのは気分なんです幸せですか気分ですよですから私皆さんの幸せ我々幸せですか気分ですよ果たしてますか幸せじゃないなら会不会攻守战术13队的電気を生きる上好きなのを選んでねはいはいさあ皆さん教えて何怖いわ幸せすごい怖いわ你干嘛一直叫海海啊海海一米的时候恐怖的那个们好幸福哦因为我唱这边好幸福幸せですか皆さん本当にみんなが幸せなのこの世界の外行きたいで逃げたいで水辺の公園でみんなが耳を澄ませてピクニックしてねおディネはいはいさあ皆さん死にましたオンディミの死にましたそれ以外は幸せにしてください以上幸福なのは気分なんです幸福なのは気分なんです幸福なのは気分なんです幸せですか気分ですよ幸福なのは気分なんです幸福なのは気分なんです幸福なのは気分なんです幸せですか気分ですよ気分なんです気分なんです気分なんです幸せですか気分ですよ気分なんです気分ですよ気分なんです幸せじゃないなら死ねOK 谢谢大家今天收听我们唱歌谢谢我们唱完了然后呢特别节目你要玩什么我不知道玩什么没有什么玩的行耶选3专辑来玩游戏选兄弟啊我 PS3 没什么游戏啊我 PS3 没什么游戏啊什么晚安我们才真要玩游戏而已就要走人了我们要玩游戏玩游戏你要玩什么你要玩什么对啊来玩雪人兄弟好了要不要晚安算了啦他们都要睡觉我们也睡觉我们关掉好了不是我们也睡觉说错了好了那大家都去睡觉吧我不要让大家觉得好像我们故意开很晚然后让大家都看不到所以就怎么样
随便啊。然后我跟约军没有拆伙，好不好？拆伙是约军要吊观众的台词，可是发现一拆伙，观众就少了一大堆人了。然后下礼拜是什么游戏？一样哦。LCD 啊。下礼拜我们一样会请我们的特别来宾，我们的 L42 还没玩完，然后请大家期待吧。然后我们就睡觉了。我要是皆さん、皆さん。哦，大家。